1, 2, 3, come on。 皆様おはようございます、こんにちは、こんばんは、トッサン TV トッサンでございます。さあ本日始まりましたトッサン TV 安全保障ニュースでございますが、本日はバフムト戦況2つの地図と、あとはトピックスいくつかのニュースをお伝えさせていただきますけれども、NBC が流したクリミアのニュースを取り上げていきたいと思います。では参ります。まずはバフムト情勢なんですけれども、それ行く前に訂正とお詫びが2点ほどございます。まず1つがこちらでございます。ベラルーシ駐留のロシア A50 衛星画像で損傷確認できずということで、以前ですね、ベラルーシのパルチザンが、ベラルーシの空港に止まっているロシアの、早期警戒管制機ですね、6台しかない A50U というのをぶっ壊しましたというのをお届けさせていただきました。で、いろんな方の情報をこのチャンネルでは使わせていただいておりますけれども、このチャンネルで放送で使ったものに関しては全て私の責任としてその情報を確認して、お出ししております。なので、私の責任としての情報だということだけはご了承よろしくお願いいたします。で、これはですね、ただもうしょうがないですね。うん、しょうがない。これ確認したのがですね、マクサーテクノロジーズという衛星会社ですね。うん。かなりの、解像度の高い映像で見ないと確認できないということなんですけれども、マクサーが衛星から確認しましたということなんですけれども、どうやら変色はしてるけど壊れてないっていうことが、まあ、判明したということで、ベラルーシのパルチザンがですね、ちょっと持って話をしていたっていうところでございますね。うん。盛り上がったなということで、ちょっともう一回ですね、ぶっ壊してほしいなと。やり直してほしいなという気がいたします。で、もう一つなんですけれども、もう一つがですね、まあ、こちらでございます。赤新月社、被害者支援のテントを寄付せずということでございまして、慈善団体に販売して金稼いだらしいですね。赤新月社というのは、以前もお伝えさせていただきましたけれども、赤十字になります。十字ってね、キリスト教の意味になってしまうので、トルコ等では、イスラム系の国では赤新月社という言い方をするんですけれども、トルコの震災に関して、シリア系の人たちに、を助けるにはどうしたらいいかということで、赤十字に私は寄付をしましたということをお伝えさせていただきました。そうすると、シリアとかトルコの赤新月社を経由して、シリアの皆さん、被災者の皆さんを助けることもできるのでっていうことだったんですけれども、汚職が蔓延してますねっていう、そういうお話でございますね。一応まあ自己責任で皆さん、検討してくださいっていうお話だったんですけれども、まあ、こういうこともやはり起こるよっていう、そういうお話でございます。はい、というところで本編に行きたいと思います。まずは、バフムト情勢2つの地図というところから行きましょう。情報をお借りするのは和光さんでございますね。よろしくお願いいたします。いくつもの地図が出てます。いくつもの地図、もう二つどころじゃなくてですね、ロシアがほとんどもうバフムートを囲んでいるような地図から、実は全然囲めてねえぞっていう地図まで、様々なマップが今乱立しているような状態になっておりますけども、その中で二つだけピックアップをさせていただこうと思います。まずはですね、プロジェクトオールさんという、まあ、フクロウですね、プロジェクトフクロウさんという感じですけれども、出しているマップなんですけれども、まずこちらから行きましょう。はい、皆様から見てですね、左側の地図になるんですけれども、市街地の中にウクライナ、まあ、部隊がいっぱい入ってますね。うん。ここまで正確に部隊をどう把握できるのかっていうのはちょっと疑問なんですけれども、で、この方のマップだと、皆様から見て、右側のマップ、市街地から、部隊が少しずつですね、奥に引いていっているっていうような見立てをしております。うん。この見立てで行きますと、どうやら、戦略的撤退をするための動きをウクライナが取ってるんじゃないかというふうに見える。市街地の中心から徐々にウクライナが引いていっているという、そういうマップになります。プロジェクトオールさんはね、そういうマップになります。片やウクライナが反撃しているんだというマップもあったりします。はい、それがですね、こちらでございますね。アンドリュー・ペーパーチュアさんという、ペーパーチュアさんですね、という方のマップになるんですけれども、はい、皆様から見て左のマップが、まあ、これが変化するということなんですが、皆様から見て右のマップに変化していきます。まるで囲まれているところが1から4までありますけれども、1の赤丸だけロシアが押している部分、それ以外の2、3、4に関しては、左のマップと比べていただきますと、ウクライナが押し返しているというような
状況ですね。こういう情報を載せているマップもあるということでございます。現在ですね、まだ戦略的撤退の公式発表はありませんけれども、ですね、ウクライナ軍が、泥まみれのウクライナ軍がですね、まあ、装甲車両に乗って走っている映像があるんですけども、これも情報が2つあって、まあ、市街地中心部から撤退もしくは後退のために離れていっている部隊だっていう説明もあれば、あと、最前線に援軍に行っているっていう説明もあったりとか、しますね。かなり情報が、乱れているということですが、ただし市街地での戦闘がもうなくなっていて、ウクライナ軍が方法の手で撤退をしている、ちょっと言い方悪いですけれども、まあ逃げていっているような状況があるかというと、そんなことはないんですね。バフムートの部隊というのは本当にですね、士気が高い部隊が多いので、そんなことはなくて、戦闘はまだ継続して行われています。ミニレポさんでございますけれども、まあ、バフムトの前線でロシア兵に囲まれ孤立する仲間を助けるために攻撃するウクライナ領土防衛軍第241旅団第204大隊というのが出てきました。ウクライナの、ね、領土防衛隊の中に241旅団があるのかどうかちょっとわかんないんですけども、まあ、領土防衛隊だそうでございますが、住宅街ですね、最前線の方になりますけれども、まあ、こんな感じで、これ一応静止画にしてありますけれども、ちょうどいいところで。ウクライナ軍がですね、真ん中にいてぐるっとロシア兵に囲まれているような状態になりますね。うん。で、ここにですね、ウクライナの援軍が来て、ちょっと戦闘シーンは流せないんであれですけども、これ救出されます。うん。というような形で、まだですね、撤退してるとは考えられないような戦闘映像というのも出てきております。ただし、これが時系列で一体どこの時点の映像なのかというところをですね、確実にキャッチすることはできないんですけれども、うん、組織的に撤退をしている様子というのはちょっと伺えないですね。まだ命令が出てない、もしくは、情報が全く出て、来ないように、されている。まあそれは危険がありますんでね、情報を出してしまうと、追撃しろって話になってしまいますんで、うん、情報が出てきてないだけかもしれませんけれども、まだまだちょっとですね、静観して見守る必要がありそうだということでございます。バフムト情勢に関してはちょっと細かい情報のお届けになりますけれども、非常に重要な局面だと思いますので、追ってまた皆様と共有を続けていきたいというふうに思います。では、ちょっとここからですね、トピックス的なニュースに行こうと思いますけれども、クリミアの話に行く前に、ちょっとセルビアの話を少し行きましょう。明宝さんでございます。ロシア寄りの国家、セルビアが、グラド多連装ロケット砲の弾薬3500発をウクライナへ供与。トルコやスロバキア等の第三国を経由して輸送されたらしいということでございますけれども、BM21 グラードというですね、多連装ロケットシステムってやつです。こういうやつですね。これの、まあ、弾になります。ロケット砲になりますけれども、弾。弾薬を3500発。セルビアがトルコ、スロバキアの第三国経由、直接渡すとね、角が立つんで、他の国を経由させながらウクライナを支援していたっていう、驚きの話が、まあ、出てきたということです。で、セルビアはロシアと関係が深いというふうに言われているので、びっくりしてしまうんですけども、ここで重要なのは、なんですかね。赤組白組みたいな分け方をしてしまうと、こういうのが見えなくなってしまうところです。各々の国が各々の国の意思で動いてます。もちろん、ロシアに気使わなきゃいけない国もあれば、アメリカに気使わなきゃいけない国もあるのは事実ですけれども、どっかの国の言いなりになっているっていう状況は国際社会ではほとんど生まれません。うん、忖度をしなきゃいけない状況ってやっぱり強い国に対してはあるんだけれども、言いなりになるっていうところまで行ってしまうと、ちょっと情報としてはですね、見誤ってしまうというか、逆に陰謀論ってそういう状況を作るので、分かりやすい形に切り替えて刷り込んでくるので、そういうのやられやすくなってしまうよということ。で、セルビアがこういう動きをするのは、びっくりはするけど、しかし不思議ではないということになる。なぜかというと、セルビアはロシアの非難決議に賛成してます、そもそも論として。賛成している。で、ロシアとのパイプは深いので、ウクライナ支援とか支持というのを鮮明にはしていないんだけれども、しかし EU 加盟を目指していたりもするわけですよ。
で、コソボの問題もありますので、自分たちが悪者に、なりきってしまうのは、まあ、防ぎたいというところもあるのかもしれませんけれども、表面上はロシアを支持するんであれば、水面下でウクライナを支援するという両張りをしているっていうことですね。と考えると、別にそう不思議ではないということにはなりますね。うん。もっと頑張って支援してくださいというお話でございます。はい。では、NBC のクリミアのニュースに行きましょう。NBC がクリミア大橋を通って、クリミア半島の中に入ってインタビューをしたものをテレビの番組として放送しましたという話です。ちなみに、クリミア大橋に関しては道路部分は完全に復旧したということをロシアは発表しております。鉄道部分に関しては7月の復旧を目指すということでございますので、まだ補給物資は十分に運搬できない状況にあるということですね。7月に本当に、まあ、鉄道が復旧したら完全に復旧してしまうと、復活してしまうというお話でございますが、道路部分が直ったので、そこを NBC の記者が車に乗って通っていきまして、クリミアに入ってインタビューをした。で、そのインタビューの中では、クリミアはロシアの領土ですかという質問をしている。当然ロシアの領土だって答えている人がいる。さらには、クリミアがもし戦地になったら武器を持ってクリミアの領土を守るために戦うというような、そういうインタビューの情報を載せているわけですね。で、NBC というのは、まあ、西側のメディアでございます。これが思いっきりプロパガンダに使われているんですけれども、まあ、民間企業なので、他のメディアとの差別化を図るためにも、ある程度角度のついた違う情報を出さなければいけないと。売れなきゃいけないので、しょうがないという部分はわかるんですけれども、情報があまりにも不十分だということですね。まずですね、2点論点はあるんですけども、まず1点目が、そもそも違法だっていうことですね。ここをちゃんと報じなければいけません。ウクライナの憲法の中には、自治権を持っている州とか共和国というのがどこの国に帰属するのかを変更できる規定があります。それは国民投票によるものなんですけれども、例えばクリミアだけの住民投票、例えばドンバスとかですねの方でのドネツクだけの住民投票では認められません。ウクライナ全土での国民投票によってのみ変更ができます。なので、クリミアだけで行われた住民投票で、どれぐらいの数字が出ても関係ありません。違法だということ。さらに言うと、ロシア軍がクリミア半島の中に軍隊入れて、議会を占拠して、インターネット切断して、政権を変えて行った住民投票なんていうのは、その結果は無効です。どんな結果が出ても操作されてるに決まってるので、無効だということですね。民主主義国、特に法治国家に住まう者としては、絶対に認めてはいけないということです。で、これをですね、住民がいいって言ってんだからいいじゃないかっていう人もいるんですけれども、では、これを中国が台湾でやっても認めますかっていう話ですね。もっと言うと、中国が沖縄でやっても認めますかっていう話にまで行く。沖縄の議員さんたちに金飲まして、どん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 親中派を作っていきます。その上で沖縄に中国人を大量に移住させます。反基地デモといったような形で暴動を起こします。中国人を守るためという立て付けで、何かしらの理由で中国が、まあ人民解放軍まではいかないにしても武装警察なんかを入れてきたとします。その上で、親中派の議員が住民投票をやりますと言って、沖縄の独立もしくは中国に帰属しますっていう住民投票の結果が出たら、じゃあクリミアの案件と一緒だからこれ認めないといけないねということで、沖縄を中国に差し出しますかっていう話です。ここまで想像して物を言わなければいけないよっていうことになりますね。まずこれが一点。で、もう一つがですね、ロシアがずっと行っているプロパガンダなんですけれども、こういう、まあ、陰謀論とかプロパガンダというのは、本当に複雑なことを単純化させて認識させるっていうことをすごく大事にしています。で、今回のこのウクライナの侵略戦争でも、ロシア語話者というのを十把人柄げにして、それが新ロシアであるかのようなプロパガンダをロシアはずーっと仕掛けてきてますね。でもそんなことはないわけです。クリミア半島でロシア語話者が多いのは事実なんですけども、なんで多いかというと、そもそもクリミア半島というのは、クリミアタタール人という人たちが大部分でした。オスマン帝国の属国でクリミア半国っていうのが350年ぐらい約ね、統治している時期が一番長かったんですけれども、その後ロシア帝国が統治します。で、ソ連に切り替わるんですけれども、ソ連に切り替わった後に、このクリミアに住んでいるクリミアタタール人の人たちが、ナチスドイツに協力したという濡れ衣を着せられてシベリアに強制移住させられるんですよ。シベリアに。で、人がいなくなります。そこにロシア人を大量に入植させてるんですね。
これは、ウクライナの東部で、ホロドモールに関してやったことと一緒のことをやってるんですけど、なので、ロシア語話者の人が多いのは事実です。しかしながらそこから時系列で時間が堂々と経ってますよね。当然、各々のアイデンティティが生まれてくるので、ロシア語話者であったとしても、イコール新ロシアではないです。ウクライナに住まうロシア語話者の人のほとんどはウクライナ語も喋れます。というところで、目の前にある現実をもう一回再認識したいんですけども、ウクライナの大統領であるゼレンスキーさんは大統領になる前にウクライナ語を話せませんでした。つまりロシア語話者なんですよ。今、日本でウクライナを支援するために情報活動をしているナザレンコ・アンドリーさんは、ハルキウ出身なので、ロシア語話者なんですよ。うん。新ロシアではないですよね。そもそも大統領からして違うんだから。で、そのロシア語話者の首取りに行ってんのがロシアですから。うん。ということで、ロシア語を話すイコール新ロシアでは全くないです。ごくごく一部、新ロシアの人がいることは確かだと思いますけれども、それでも、いろいろな思いを抱いている人たちがいます。で、今、クリミアでウクライナを支持するというようなことを、ロシア経由で、クリミア大橋を渡ってくるようなメディアのインタビューで、ウクライナを支持しますっていうことになった、言ったら捕まります。だから言えない状況のインタビューだということも勘案しなければいけないということですね。さらに、クリミアではですね、開戦当初からずっと黄色いリボン運動が続いてます。継続してます。で、今ですね、かなり厳罰になっている模様でございまして、下手すると終身刑になるらしいですけれども、それでもこんな感じでですね、ウクライナの到着を待つ、ウクライナに帰るための運動というのがずーっと継続的に行われている、ウクライナを待っている人たちがたくさんいるのも事実です。根本的に違法であるということと、ロシア語話者の中には、ウクライナ語も喋れる人がたくさんいて、そしてウクライナに帰ることを願っている人たちもたくさんいるということも合わせて伝えていかないと、情報としては誤った情報に誤情報になりますよっていう話です。売れたいのはわかるけれども、もうちょっとちゃんとした情報を流さないと、ただただプロパガンダに使われるだけですよというところを注意喚起したいなというふうに思います。はい、というところですね、本日は、バフムト情勢ですね、なかなか正確な情報出てきませんけれども、細かい情報でも随時追って共有をしていきたいと思います。それ以外、ちょっとクリミアでですね、NBC がやらかしたという、まあそういう情報でございます。というところで、本日の内容は以上でございます。ご視聴ありがとうございました。